ティス台風の余波を受けて九州は60年ぶりという豪雨に襲われ、特に佐賀県祇園川流域は甚大な被害を受けました。久保田町、吉田、岩崎付近は特にひどく、8月19日現在、佐賀県全体の流出家屋は252、床上浸水は1万8000戸に達しました。小木郡では十数個の部落が一瞬にして川に飲まれ、元の精米所が川の真ん中になってしまうなど悲惨なありさまでした。